提言書を出したのは大村商工会議所のメンバーで作る委員会です。委員会は新幹線開業を機に大村を若者が集う町にしようと大学の誘致を目指していて、280以上の事業所を対象に行ったアンケートでは9割以上が誘致が必要と回答したということです。また大学での人材育成は将来の地域の活性化にもつながるとして、産官学が連携した協議会を設置するよう要望しました。その人にとって、価値のある町にならなければいけない、やはり子育ての町になるべきだという観点からですね、そこまではかなり揃っておるんですけどですね、より効果的に、より生きていくためにも、大学が必要ではないかと。園田市長は長崎大学情報データ科学部の誘致は断念という結果になったものの、引き続き高等教育機関の誘致に向けて候補地も検討しながら進めていきたいと答えました。